様、いつもご視聴していただき、ありがとうございます。気になるニュースを紹介しています。かずみです。東京オリンピック開催まで、ついに、あと、1週間を切りました。何かと、物議を醸し出す今回の大会で、バッハ五輪会長バッシングや、なぜか、開催の決行、無観客を決定した体になっている菅政権。緑のポンポコは、なぜ、批判されないのか、不思議なことになっていますよね。そんな混沌としたバトルロワイヤルの雰囲気で、テレビを見ないカズミは、オリンピックムードを一切感じません。そう思わせるような出来事を、次から次にこじらせてくる、お隣さんの、こじらせニュースをお伝えしますね。まずは、なんといってもこの横断幕で、日本人の金銭に触れてきましたね。この、横断幕に対する記事を、日本と渓谷メディアから紹介しますね。タイトル、オリンピック橋本会長、渓谷横断幕に、政治的と捉えられてしまうことは控えるべき。日刊スポーツの記事を引用します。IOC 理事会が、17日、東京オリンピック開幕を23日に控える都内で行われ、大会組織委員会の橋本聖子会長と、武藤敏夫事務総長がメインプレスセンターで会見。その中で、橋本氏らは、渓谷選手団が、東京、晴海の選手村居住棟に、同国で、抗日の英雄とされる、立春神、維新神の言葉をアレンジした、標語の横断幕を掲出したことを受け、反日的な横断幕ではないか、といった指摘があったことについて言及。橋本氏は、いろいろな考え方があると思うが、政治的なメッセージと捉えられてしまうことは、全体的に控えるべきだと思うとの見解を示した。武藤氏は、IOC と渓谷の間で話し合いされていた。私どもから特段、何かを申し上げたことはないと、説明した。横断幕は、すでに撤去されている。お咎めは、撤去でなしってことなのでしょうか？非常に不愉快な思いをした日本人が多数いたと思いますが、納得できませんね。まずは、この記事の、渓谷の反応を紹介します。安全上の問題が懸念されますので、直ちに代表選手団を帰国させなければなりません。オリンピックをボイコットして、帰国したら、代わりに被害を受ける選手たちは、別途保証しなければならない模様だ。日本が、ホワイト国外し、輸出禁止の時に、渓谷が悪かったと言っていた、政治勢力とマスコミのような部類ですね。ボイコットが正解です。選手村保安チームは何をしているんですか？日本は、団体で被害妄想がありますね。以上です。なんか、かなりこじらせていたコメントが多数で、通常通りって感じでした。それでは、日本の反応を紹介します。渓谷選手団は、日本開催だから、あえて、このような横断幕を作ったと言っていますし、政治的利用であることは明らかでしょう。大統領の訪日への条件提示や、福島県産食品バッシングも含め、海外メディアには、スポーツの祭典を、政治利用する異様さを取り上げてほしいですね。次回から、出場資格の剥奪等々、IOC は厳しく取り締まらないのでしょうか。すでにあちらは異臭化できたので、横断幕取り外したとしても、実質、成功したと思ってますよ。これでは意味がありません。構ってほしくて、絡んでくる。波を立てることが目的。絡むと美味しいと舐められている。悪意は罰することでしか取り除けない。強い拒否反応をお願いします。橋本会長のおっしゃる通りです。むしろ気に入らないのなら、他の国にはボイコットしていただいて結構。むしろ IOC と連帯して出場禁止にするべきだ。ボイコットせよに対しての意見は一致していたのが印象的では、早速、両国民の総意を組んでいただきたいものです。2本目の記事です。渓谷内に少数ながら、この出来事に苦言を問いかけていた方がいました。そちらのニュースを紹介します。タイトル、漫画家、ユン・ソインさんが、東京オリンピックの垂れ幕を、恥ずかしいと言いました。23日に開幕する、2020東京オリンピック選手村の計9チーム居住棟には、対局機とともに、立春神、維新神将軍を連想させる、神様には、まだ、5000万の国民の応援と支持が残っております。
と書かれた垂れ幕が掲げられた。これに対し、日本現地の一部メディアは、東京オリンピック選手村に掲げられた渓谷選手団の垂れ幕をめぐり、反日垂れ幕という反発が出ている、という報道を出してした。これについて、ユンさんは16日、自身のフェイスブックに、他人のお祭りに行って、あえてすることをしなさいと訴えた。彼は、ああ言いながら、ホストが提供する美味しい食べ物と、親切なサービスは厚かましく享受するでしょう。と、付け加えた。続いて、スポーツに、政治論理と国民感情を集中させておいて、目覚めさせる後進国とし、五輪精神なんかは、犬にしろ。行かないと大口を叩いては、黙って進むのが恥ずかしい。と、言及。一方、ユン氏は、渓谷独立運動家を卑下した容疑で、訴えられたことがある。12日、チョン・チョルスン弁護士は、463人の独立有効者と、子孫の代理をして、ユン氏を刑事告訴しており、2件の慰謝料請求訴訟もまた、もっと早く進行すると明らかにした。さらに、ユン氏に対する民事的、刑事的措置は、社会的に重要な意味を持っているが、公益活動として行うので、進行がやや遅かったと説明した。これは、ユン氏が、昨年1月12日、自分のフェイスブックに、親日派の子孫たちがあんなに一生懸命生きている間、独立運動家の子孫たちは一体何をしていたんだろう？100年前にも親日派たちは一生懸命生きた人々で、独立運動家たちは大まかに生きた人々ではないだろうか？などの内容が盛り込まれた文を残して起こった訴訟である。波紋が広がると、ユンさんは表現不足で誤解を招いた点、それで彼らに口実を与えた点を認め、お詫びしますと述べた。こんないわゆる親日派の方っているんですね。日本で言えば、左翼的な発言する漫画家さんってどなたかいらっしゃるのでしょうか？知ってる方いらっしゃればコメント欄で教えていただきたいです。くれぐれも発言の報復などされないように気をつけてくださいと申し上げておきます。それでは、渓国民の反応を紹介します。あなたのような人が恥ずかしいのですが、君の体には間違いなく日本人の血がいっぱい流れていますね。どうかこのような記事を掲載しないで、マスコミは無関心で一貫して報道しないでください。この人はどうして渓国で住んでるんでしょうか？あなたがそんなに言うなら日本に行って住みなさい。私たちはあなたが渓国人というのがもっと恥ずかしい。日本人の立場をとてもよく理解しているユン・ソインです。渓谷で享受できる鉄面皮だ。オリンピックは全世界の人々の祭典です。特定の国家の利益のために存在するのだろうか？我々はお祭り好きだから、100歩譲って宴席を開催しましょう。人の領土を自国の領土と表記し、お客の接待するお祭りもあり、恥知らず自国の主権が侵害されても親密するところを見ると、あなたの頭に本当に何が入っているか見てみたい。渓谷国民は、ユンソの君が渓谷の国民であることが恥ずかしく、さらに恥ずかしいです。おい、この漫画家よ。日本が独特について発言することについてもちょっと話してみましょう。我が国が奪い返したら恥ずかしいというのか、あなたが渓国人なのか、それとも？日本人は漢字を使用しています。渓谷が日本を狙撃すれば漢字で書き込みますか？どうなんでしょうか？一応民主主義国家なので発言することはまだできるようですが、そこはあの国ですから十分気をつけてほしいですね。なんか不快な気分になってきましたので、カウンター的なニュースをもう一本お伝えします。タイトル、日本大使館ナンバー2相馬弘直総括講師、両国関係に気を使う余裕はないなど発言。相星孝一大使、相馬講師に厳重注意、文大統領に対する発言ではなかったと釈明。経費首脳会談開催に影響を及ぼしかねない。渓谷メディアの記事を引用します。23日に開かれる東京五輪を機に韓日首脳会談を開催する案について、両国の協議が進む中、在韓日本大使館のナンバー2にあたる
相馬博直総括講師が渓谷のメディアとの昼食会で性的な表現を使ってムン大統領を皮肉ったことで波紋が広がっている。16日の JTBC の報道によると、取材陣は前日韓日関係の懸案に対する日本側の立場を聞くため在韓日本大使館側と昼食会を兼ねた面会を行った。相馬総括講師はこの席で、日本政府は韓国が思うほど両国関係に神経を使う余裕がないとし、文大統領が自慰行為をしていると述べた。相馬総括講師はこの発言後、しばらくして失礼だったと謝罪したが、その後も引き続き渓谷政府を刺激する主張を続けたという。渓谷政府が先に日本軍慰安婦被害者や強制徴用被害者賠償問題について答案を提出しなければならないとか、文大統領が訪日すれば丁重に対応するとした菅義偉首相の発言も外交的表現に過ぎないなどの発言をしたという。2019年に渓谷に赴任した相馬総括講師は、渓谷の大学で研修を受け、渓谷勤務経験のある日本国内では代表的な渓谷通として知られる。渓谷語も流暢に話す。総括講師は大使館で大使の次に高い地位だと伝えています。こちらの記事はなかなかの内容だったのですが、実際の内容はどうだったのでしょうか。飛ばし記事であったり切り取りの可能性もあるので素直に喜べませんね。それでも辛辣な言動があったのは本当そうです。両国の国交正常化が確実に起こっているのは間違いなようですね。それではこの記事を読んだ渓谷の反応を紹介します。この日本の外交官は口を滑らせたので追い出せ、日本は本当に変わらない、高官が言った言葉は別に間違った言葉じゃないよね笑い、文大統領は何のために日本の首相と会おうとしているのか、日本にこんなことを言われても大統領は日本に行きたいのか、日本は損切りしなければならない、この失言は本当にひどいよ、日本人は我々を怒らせるね、かなりご立腹の様子でしたね。ブーメランにならないように注意してください。それでは日本の反応を紹介します。旧国民は大統領がなぜ日本に来たいのかも知らないのか、ダメだこりゃ。駐日渓谷大使は天皇陛下を費用とか非常に不適切な表現で侮辱していたよな。渓谷マスコミも全て同じ。そもそも何で土下座してまで日本に来たいの、恥ずかしくないの、間違ってない、渓谷は G7 になったと自画自賛してたし、むしろ祝福していると思うぞ。放射能五輪なる東京五輪を揶揄したポスターを作り、散々東京五輪をけなした言動で騒ぎ、ついで地図に歴史問題の島の表示に難癖をつけて東京五輪をボイコットと騒ぎ、米国や IAEA が認めている放射能処理水を汚染水と世界中で騒ぐ渓谷という国と計国人の 75%。 それでも東京五輪にしれーと来れる厚かましさ、その官政府が日本国民に嫌われ違和感を増幅させるのは当たり前だ。安倍元首相のマスクかぶって土下座したり、日照旗引き裂いたり、往来で自慰行為する連中で溢れてる国、国家元首も何をか言わんやでしょうに、数々の愚行を復讐する良い機会になっていましたね。私はいつも不思議に思うのは、明らかに無理筋な話をでっち上げたり、遠い昔の出来事を何度も蒸し返したりするのって疲れないのでしょうか。そこが気になってしょうがないです。皆さんはどう思いますか。よかったらコメントでこっそり教えてください。今回は以上です。面白いと思っていただけたら、チャンネル登録、高評価の応援をお願いします。それでは次回の動画でお会いしましょう。